箱の中に小判が入ってる。いや、箱にこう誰々よりって書いてあったりして。旅の一位ですか。ずいぶんと歩きますね。また始まります、はい、ただし一問に参加するクイズ王は1名。いかめしは森駅、だるま弁当は高崎駅ですが、峠の釜飯は何駅でしょう。二択の椅子取りゲームです。全部で4問いただいて、1人は滝川由美さん、榊原郁恵さん、さてどっち。来るんですよ。目撃をした。正解。うちのあなた一緒に仕事してるから、はい、これで後で褒めてもらいますよ。向こうやってる時はこっちも楽しい、こっちやった時は向こうも楽しい、面白い。行ってまいります。へこむね。あるカップルの結婚披露宴です。どなたの披露宴でしょうか。当ててください。はい、続いて、7問目も VTR です。違います。見事トップで稼ぎます。トップで折り返す。結果が出てやだやだって結構ぶたれてる方が多いんですが、栗本さん、では参りましょう。さあ、ところで飛び込んでください。今日もまたいわゆる一つのお届けいたしました、かなり久本さんが有利にリードしているという状況であります。1スタの高田さんどうぞ。ですね、早坂さん。VTR どうぞ、はい、VTR から連想される物語は何でしょう。違う違う、はいはい、の登場です。じゃあクイズ王のサウジョルダンの、まあ、このようにね、いいものがついたということで、これまでのですね、中間得点それぞれのリードがちょっとですがですね、予選最終成績コマーシャルです。子供の頃からの写真です。こちらにつけましょう。はい、それぞれハイレグのお姉さんですね、5点ずつ手持ちなので、山下さんチームから10点引いておきましょう。ちょっとこちらです。人との戦いです。8問目です。こんな問題です。どうぞ。難しい、うん、ちょっとやむを得ない感じじゃないですか。やむを得ない。でほら、じゃあもともとあっこさんはジャンプは、お尻が女性化するお尻が女性かっていうのは、全5ジャンル以上で終了しましたけど、果たして決勝に進出するのはどのリーダーでしょうか。そしてどのチームのメンバー。そ、私はちょっと、あ、そうだったんですか。映画でさ、はい、どうなるでしょうか。なかなかね、問題なのかも分かりません。はい、よろしくお願いします。料理に関する問題はこれです。問題、そしてね、世界のあのあれ詳しいからね。そんなことないんです。今日は頑張りますんで。はい、頑張ってください。いいやね、お辞儀する、お辞儀するとさ、俺目のやり場に困っちゃうんだよな。紹介しましょう。新進ガーズでーす、ね、あれほら、積むのに大変だって言ったじゃないですか、うんうんうん、それで日が暮れちゃったりして、あ、お腹が空いちゃったなっていう時、バナナは完全栄養食ですから、 あれを食べて元気もりもりまた頑張ろうって感じで、ね、雨が落っこちないように。でもちょっと似てますよね、発想。ちょっと似てるからね。ストレスだからパンくずあげたりとか、それでほら寄ってくれば嬉しいじゃない。可愛いしね。そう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 。ああ、そうか、鳥を取って食べれると、うんうん、息が合うんですよね。ああで、うん、お互いにあの息がいいってことですね。合うの呼吸ってやつの、そういうことですね。はい、オスは、まあ、オスはですね、口を開いてますから、悪を追っ払う、追っ払う、ね、吠えるということですね。それでメスはですね、幸せをきたら、閉じる、閉じて、もう出さないと、出さない。シシガルが1番。私は今回クルンテープ、天使の都と呼ばれるアジアのメガロポリス、バンコクに来ています。暁の寺の題材にもなったワットアルン。にはこのようにたくさんの寺院がありますが、ここでちょっと気になるものを門前に売ってますので、ちょっと見てください。真空心こそ胎児のエネルギーの根源なんですね。ありゃしないですよ。でも喧嘩しなくて済むからいいですね。4人で分けるのはね、4等分するのは難しい、ね。